先ほど、お話しいただいた、伊藤君さん、そして第2部から、加わっていただく上野千鶴子さん、お二方とも皆様大変ご存知でいらっしゃると思います。92年に日本で初めて男性学の授業を京大、そして富士の阪大で開講なさったという、伊藤さんと、あとは上野さんに関してはもうザ・日本のフェミニストということで、もうご存じでない方はもちろんここにはいらっしゃらないと思いますね。去年東大を早期退職なさって、4月1日に立命館に大学院にまたご着任なさる貴重な悠々自適な前の理事長 の, ご生活の、最後 の, に近いこうイベントでこちらにお越しいただいたことに本当に感謝申し上げます。さて、こちらはですね、もちろんワンを中心に、あと上の研究室、現代思想の増刊号で上野千鶴子、特集を皆さん読みになった方もいると思いますが、そちらにもありますよね、このイベントがどのように誕生したかという岩波書店の講演のブックトークということになっております。ですので今のそうですね、ご講演と、ちょっとつながれることは思いますが、いささかこちら独立いたしまして、この本についてお話しいただこうと、本を皮切りに、男性学あるいはその男性性、日本の、男性は変わったのかみたいな、そのようなことについてお話しいただくという、ことになっております。で、ではですね、1時間、これから1時間ぐらい、大変限られた時間ではありますけれども、主に二方で、やり取りをしていただければいいなと思います。そしてその後ですね、30分、質疑応答がございます。で、なかなか限られた時間でありますけれども、質疑応答の30分で、セカンドラウンド、講師の二方の、セカンドラウンドのお話を、このフロアを交えて、できるという、ことですね。はい。それではですね、まず、こちらから最初に、少し、初めの、入り口を、トップスクールために質問させていただきたいんですけれども、まずですね、この、男性学、この旧版は1994年に出ていて、その15年後にこちら完成しておりますね。最初は別冊として、そして新版でも時代12巻目としてなんですけれども、この男性学のこの巻をそれぞれ二方が編まれた15年の間にですね、日本の男性そして彼らを取り巻く状況は果たして変化進展したのか、今のお話では変われないっていう前提で、になっていたと思いますけれども、仮に顕著な変化が見られなかったとしたら、なぜなのかについてですね、お二方の幾分詳しい印象をまず伺うことから始めたいと思います。でその際にですね、あとは、付随しまして各巻を編むにあたって94年、2010年ですか、その年に、特に変者としてですね、この巻を、作るにあたっての、インスピレーションの基軸となったような出来事だとか、社会状況だとか、あるいはこちら代表的な、アカデミズム、もうちょっと啓蒙的なものも含めて、論文としての、成果を収集しているものなんですけれども、そういうもので特に着目すべき成果などあったのかどうかで、そういうものがあったならどういうことでしたかどうか、ちょっとお話しいただければと思います。では、まずではですね、旧版編集者上野さんをお願いします。こんにちは、上野千鶴子です。
皆さん方のね、手元に、資料が入ってるんですが、日本のフェミニズム全12課って一体何なのかっていうね、巻の構成が入ってます。でこれね、審判は12巻で、最後の12巻目が男性学、編者が伊藤君夫さんなんですが、旧版に男性学別冊と書いてあって、この編者が上野千鶴子です。で、旧版に男性学入れようよって頑張ったのは私でね、で周りから大反対されてね、で渋々じゃあママ子扱いして入れてあげようっていうんで私が入りました。で私が編者やってるっていうのはね、女性学の、この、日本のフェミニズムの編者、全員最初は女性でした。女はどういう生き物かを男に決めてほしくない、女のことなら俺が一番よく知ってるから俺に聞けっていう男がいっぱいいるんですけどね、渡辺純一さんみたいなのがね、大きなお世話だ、女のことは女がやるって言ってやって、そこに男性学入れて、でいつもね、男目線で王を認めてやるっていう人たち、そういう女性だけが、男の目にかなってきたので逆やってやろうと思ってね、女の目線にかなう男が書いたもんだけど王を認めてやるって言って、逆をやってみました。でそれで男性学っていうのができたんですが、それを今度15年経ったらやっぱりすごく世の中変わったんで、やっぱり男性学は当事者である男にやってもらおうと思って、それを伊藤さんに譲り渡しました。譲り渡した時に旧版から新編に、の落っこっちゃったものがあります。というのはね、旧版の、別冊に書いた私の解説です。自分でもいい文章だと思うわ、だからつけてきました。皆さん方の資料に入ってます。タイトル見てください。読まなくてもタイトルが、内容を象徴しています。親父になりたくない君のためのメンズリブの勧めで、さっき の、 講演にね、男女共同参画基本計画の第3次を作るのに、伊藤さんが関わったんですって。で政府からお呼びかかるのね、私かかんないんだよね。でね、そう、男子供って入ったのね、嬉しいね、ずっと女子供って人のためにされてきて、やっと男子供って人のためになったのか。で私のね、この解説のタイトル、親父になりたくない君のためのメンズリブの勧めってどういう意味かっていうと、もういいわ親父、期待しないわあんたにって意味なんです。でね、これからね、共闘を組めるとしたら、割り食ってる親父社会に割り食ってる女と同じく割り食ってる若者となら一緒に手が組めるかもしれない、親父のような生き方もう君たちしたくないよねっていうメッセージなんです。親父のような生き方って何かって言ったら社畜です。で私はね、最近昭和妻とか言われてるけど、社畜と DV 妻のカップルって言ったんだけどね、でもそんな生き方、女はもうとっくに嫌だと思ってて、男の方も嫌だと思ってる。で今の新田さんのね、ご質問に答えるとしたら、私がこれ書いた15年前から、じゃあこの私がメッセージを送ったこの男の子たち、男の子たちって言って許してね、私はなんせもう還暦過ぎたんだからね、20そこそこの子供たちは、女の子も男の子も全部子供たちなんだ。でじゃあ男の子たちは、この15年から20年の間に本当に変わったかなと思うんですね。でね、2種類に若い人たち分かれたなっていうふうに思います。一つは、確かに社畜はまだ残っていて、社畜用の指定席は前より少なくなったが残っている。これをイストリゲームと呼んだのは湯浅誠君ですよね。でイストリゲームは厳しくなっているが、イストリゲームに頑張って入ろうという、こういう人たち、これは就活戦争に勝ち抜こうというね、そういう男の子たちが一方にいます。で、それともう一つ、社畜的な父親の生き方をちっとも羨ましいとかいいものとか思えないような男の子たち、この男の子たちは一体その後どうなったんだろうねと思うんですけど、私ね、悪いけど男の子たち見ててね、草食系男子とかいろいろ出てきて、そのちょっと後でこの3人で話そうと思うけどね、この子センスいいな、柔軟だな、感覚いいなと思ってる子たちがね、会社に入ると
何年か経つと急速に社会化される、いや会社化されちゃう。男の子の変身ぶりって早いんですよね。何なんだこれはっていうふうに思っちゃうことが、ままあってですね、やっぱりちゃんとそうやって既得権益にアクセスできる人たちってちゃんと変わってくんだなって、その人たちは、やっぱり親父と同じようになってくのかな、じゃあ若い男の子たちにどのぐらい期待できるのかなっていうのが、その辺が、今日の話の一つの軸になるかなと思います。それでね、ついでになんで変わらないのかって話が出てくると思うんだけど、伊藤さんのさっきのね、講演の中でね、男は優越、所有、権力、これが縛りであってこれからなかなか降りられないって言うんだけど、私これ聞きながらね、優越、所有、権力、どうして降りられないか、気持ちいいからじゃないですか。気持ちいいに決まってるじゃないですか。人より優越している、人を所有している、人を縛ってる、人が言うこと聞いてくれる、気持ちいいから降りないに決まってじゃないですか。でだとしたら、気づきがどうかとかっていうことをおっしゃってましたけども、気づいたって気持ちいいもんから降りませんよね。でどうやって変わるんですかって、やっぱし、伊藤さんに聞いてみたい。でついでにちょっとちょっかい出すけどさ、私伊藤さんと付き合い長いのよね。長いね。だってさ、どうしていつまでもこう男の子をコスプレしてるわけ？それは聞かれると思ってた。この男の子コスプレのね、最大のシンボルがね、首に下げたこのわけのわかんないネクタイってやつですよ。なんで自分締め上げてんの？こう男の子の制服だよね。そうです。で何が悲しくてそんな格好するの？私今日リラックスしてきました。はい。でというのも含めて、はい、川木にちょっと口を切らせていただきました。ありがとう。答えたいな。これは言われるだろう、あのコスプレの話は言われるだろうと思ってたら、コスプレです。どういう格好がいいかなって、あの、ま、前もね、なんか対談した時に、なんでネクタイ締めてるのって、男はこれぐらいしかおしゃれができないんだよっていう話もしたんですけれども。いや分かってます。でもこれって何のシンボルか知ってる？それはペニスでしょうね。あ、待ってますね。はい、チンチンです。あの、分かってながら、あの、挑発してきて、あのコスプレできたんですけれど、あの、もう一つはね、これあのちょっと面白い、あの講義体験の中で、男性として喋ってる時に、授業でね、ネクタイを外して喋る時としてしゃべる時で、あの聴衆 の、 なんかその集中力を、あの、本当は失礼なんですけど、あの、で、あの軽い格好でも多分集中していただけると思うんですけど、ここに何かあるとね、割とね、見やすいみたい、あのオーディエンスは。で、こういう講演の時には僕ね、だから割と、あの、してる、あの言葉。でも今のってとってもとっても分かりやすいということは、このこういうネクタイしてね、女の言うことは、軽く聞かれるってことか？いやいや、軽くじゃなくて、ここにね、目が行くっていうかね、割とね、あの、視覚的なもんなんですよ。権力、権威の問題ではなくて、で、僕はあの、割とたくさんの人がいるときには、だからちょっとネクタイ締めるっていうのをしてます。そうしたなぁ。で、これは実は話題にするだろうと思って、わざとして、あの、していったんで、あの、実はあの、後半に取ろうと思ったけど、取るの忘れてしまった。ありがとうございます。上野に対するサービス精神でネタを提供してくださったという。あの、電車の中で、もしもし緩めたら緩めるとだらしなくなる。いや、こっちの旅がね、あの不自由だね。なかなかいいパフォーマンスになってきた。はいはい。でもう一つ の、 あのなぜあの、あの優越所有権力は気持ちがいいというお話だけども、気持ちがいいのかもしれないけれども、逆にこれ結構大変で、これがやっぱりあのすごく重荷になっている部分っていうのは僕は あると思うんですよね。先ほど人が変わらなくなって、あの変わってないっていうけど、でも変わり始めてる。あの今あの、例えば女性の管理職の話、さっきあの、区長さんもやっておられたけども、あの女性たちがやっぱり管理職になりたくないっていう、人たち増えてるんですね。係長試験もやっぱりあの割合から言うと受けない人多いんですけれども、実は男性の中にもかなり、そういう形が増えている。でそれはあの東京都は特にそうですよね。あの学校の校長先生に、あるいはあの管理職になる方たちが、男性も含めてすごくあの手を挙げない形になっている。やっぱりあの
優越は気持ちがいいかもしれないけど、それを維持するためにはものすごくやっぱりしんどい。所有も常にこう監視しなければいけない。それはすごくネクタイと同じでですね、やっぱり結構窮屈なんですよね。でその窮屈さみたいなものはやはり僕は気持ちいいとは思わないです。でそういう人たちはやはり僕は潜在的に増えてるんじゃないかなっていうふうには思ってます。でそれはこの15年間の変化の一つかもしれないっていうふうに思いますけれども、もう一個15年間の変化の中で、さっきバザリングの話をしましたけれども、15年前僕は子供2人なんで抱っこベルトによく子供入れて、そういう講演会なんかもですね、保育に子供預けて講演して一緒に帰るみたいな、ことを結構やってたんですけれども、子供が喧嘩して後で大変だったこともあるんですが、その頃はすごく珍しがられました。僕は当たり前のことと思ってやってたんですけれども、こう抱っこベルトに入れて運ぶとですね、奥さんご病気ですかって、いや元気です、元気ですと言ってますって言いながらやってたんですけども、今どうですか？今どうですか？でも今だって抱っこベルトそんな全然男の子不思議じゃないですよ。本当に乳母車をしてる男性たちも本当に多くなってる。だから変化は僕はねあると思います。ただその変化が社会の根本的な変化までつながっていない。だからさっきのファザリングの話もそうだと思うんですね。育休の問題もすごく大きな問題で、今日本で育休取ってる人って 1.38 とか 1.37 とかっていう数字ですけれども、少ないって言ってるんですが、これ調べてみると取ってるっていうふうに答える、この間僕世論調査やったんですけれども、取ってるって人は結構いるんです。でもそれは制度としての育休じゃない、つまり出産時の休暇だったり有給を活用しての育児のための休暇だったり、ただそれは法制度の育児休業ってのは結構厳しいんですよね、縛りが。であれは給料出ませんから、有給ではありませんので、後で保証金は出ますけれども、結局育休という制度は使いにくいから実は取ってなくて、育児のために休んでる男っていうふうに調べると、実は以前と比べると結構増えてるんじゃないかなって思うんですね。ただそれは育休が有給休暇として制度化されていないために、なかなかそれが表面化しないって、そういう制度の中やはり不十分性とちょっとした地殻変動っていうのがやっぱり二重に起こっているような、気もしています。はい、どうもありがとうございました。15年間に変わったのかどうかという話で、それぞれの例えば男性個人がですね、特にこう若い世代なんかを、それが中心なのか、あるいは、会社化された後のその苦しさから優越所有権力というものがそれほど心地よいとは思われないということを、率直にこう吐露しするようなこう人たちも増えたし、そういう人たちのライフスタイルからこう変わっているっていうことがありつつも、それが構造的なその社会構造の変化にまで結びついていないっていうことでしたけれども、その話は実は古い話でも、コピーがそちらにも配られているそうですけれども、ここで上野さんがおっしゃっていたことで、過労死っていうのは非常に凄惨なですね、命すら投げ打たなければならないようなその男性に割り振られたような会社社会のそういう状況があったとしても、それでもなおですね、コストベネフィット、それが見合ってるからなかなか降りようとはしないのではないかっていうふうな分析がこうありましたよね。あったんですね。でそれは私もとってもこう理解できて同意して、結局はそういう話が今でも続いているのかと思ったのですが、やっぱりこれコストとベネフィットがもう割に合っていないっていうような意識というのが広がっているということでしょうかね。ちょっといいとこに来ましたね。今の世の中でもね、女向けの指定席をうまくゲットしたらね、例えばもう婚活してそれなりのリッチな男ゲットしたら、それなりにメリットがあるっていう、そういう女性の生きる道があるんですけどね。でも
なんで女性枠とかフェミニズムとかっての起きたかっていうと、女の指定席におとなしく座ってて、それでゲットするものとそのために支払うコストやストレス考えたらやってられねえっていうのがあるんですよね。あのどんなヘチャでもブスでも男にモテる必殺技聞きたいでしょ斜め45度下から見上げて、鼻の穴がちょうど視界の真ん中に来るように持ってきて、あなたってすごいわねって10回同じこと聞いても言ってあれる。これやれば絶対木島かなえと同じようにモテる。でもこれはやってらんない、バカらしい、やるなら札束で葉っぱた引っ叩いてからにしてよって言いたくなって、女の人たちは降りてったんですよね。コストとベネフィットも見合わねえやってだいぶ前に分かったから。で男は、コストはコスト払ってんだと思うんですよ。胃潰瘍なる、過労死する、自殺する、孤独死する、みんな男だよ。でそれはあのコスト払ってるんだけど、コスト以上にベネフィットあるから降りねえんじゃねえかなってずっと思ってたんだけど、でも親父がその人生ずっと送ってて降りるに降りられないって姿見てて、それを羨ましいと思わない息子たちが育ってきてるのかな、どうなのかな。でじゃあそういう男の子たちはその後どうなのかな、親父の生き方とか親父向けの指定席に自分がはまんないと、ま、負け組になっちゃうのかな、どうなんだろうな、このシステムの下ではっていうのをちょっと伊藤さんに聞かせてほしいね。嫌な質問だろ。いや別に嫌な質問でもないですよ。でもその見合わなくなっている、親父の生き方が見合わなくなっているっていう子たちは実際に増えているのはあの事実だと思います。でただそれが親父の姿を見てなのかどうかっていうのはちょっと違うような気もするんですよね。むしろ周りの女の子たち見ててあの変わってるんじゃないかっていう気が僕はしてます。というのはもう負けちゃってるんだよね、大体学校段階で。だからあのどういうのかな、その高校なんかに行くと、生徒会長男の子だけど役員全部女の子って結構あるんですよ。でそれは、男の子を役員にしておいて、でもみんなで住めるのは女の子みたいな形になっている構図。PTA と同じじゃん。え PTA と同じじゃん。 PTA と一緒。女の生存戦略がそんなちっちゃい時から始まってる。でもその時に男の子たちの、会場の男の子たちが多分ぼーっとしてると思うんですよ。 ある面持ち上げられているということについて認識してるし、いろんな面であの負けを認めている PTA の会長さんたちは俺は会長だとまだ思ってるけども、実質的にはあの会長では何にもかかわらず、なんか男の子たちを見てるとすでにあの学校段階で成績も負けてるし、あのいろんな面で負けてるっていうことについて、なんかこう、我々の世代と比べるとはるかにあのクールに見てるんじゃないかなっていうのを思って。なんて内閣もそうなんないの。首相は男にしてやるけどさ、閣僚全部女ってなったらいいじゃん。いやそれはぜひそうやっていただければと思いますけれども、僕もあの、なかなかねその負けちゃってるって、これはねあの、もっとはっきり言うべきだと思うんだけど、さっきもう僕辞めたから内閣府にあの10年やってたんですけども、何度か、会議で聞いたんです。学力テストの各教科の男女の平均出してくれ、3回聞きました。3回別の会議で答えてくれませんでした。3回目何て言ったかというと、調べていませんって言われた。なんでだと思います。多分かなりの教科で、あれ小学校5年生と中学2年生かな、あの女の子飼ってるんじゃないかと思うんですよ。でもそういう女の子たちでさえ男の子の前でバカなふりをするのが賢いって言われるのよ。いやそれは上野さんちょっと世代を見誤ってんじゃないか。今そんなことないですよ。聞いてみたらどうでしょう。立教ではどうだろうね。だってさっきだって手を挙げて宣言読むのは女の子たちで、男の子たち引いちゃうわけだから、やっぱりあのさっきは僕あれはすごく現状をあの象徴してると思いますけどね。でも考えてみたら、あのこれが男の生きる道っていうところにさ、会場男性は普段より多いけど圧倒的に女だよね。でさっきのああいう宣言読むって、あのそんなさ、あのみんなの前でさ、そういうことやる、あの、なんかちょっとほら
の格好悪いみたいな、あの目立つようなことは俺はやんねえぞっていうのかもしれないよ。いや、そうかもしれないですよ。冒頭僕はそうに申し上げましたが、勇気がないんだって言いましたけれども、でもかなり声をかけたにもかかわらずこう尻込みをしたっていうお話なので、それはどうなんですか。むしろそちらで打ってみた先生に聞きたいんですけど、すごく正攻法で言ったのがまずかったのかもしれないですよね。要するに男性と女性の学生にあれを読ませて、これにやっぱ共感してぜひともここに来て読みたいと、今日読んだ2人のですね、中田さん高山さんはそう思ってここに来たんですよね。でそう聞いてしまったので、来なかったというところはやっぱり残念でしょうかね。でも例えば無理やりですね、多分引っ張って木でもすればひょっとしたら来た子はいたかもしれないなとは思うんですけど、ちょっとね時間があまりなくってっていうところもこうあったんですけれども、はい。いや結構だからさ、多分草食系の話っていうのがなんかさっきも上野さんおっしゃったけども出てくるのかもしれないけど、本当に草食系っているのかいないのか、上野さんはそんなのに会ったことがないっていうか、さっきみたいに一見草食系でも会社に入ってしまうと会社化されてしまうということなんですけど、どうですかね、その、学生を見ていて。学生はこう授業だとかそういう制度的な場ではそれぞれに自己主張してますよね、自己表現自己主張していますけれども、どうでしょうね、プライベートと要するにパブリックの場で、で今学生はやっぱりその公的な場では要するにこう男女共同参画の時代だっていうことをやっぱり認識していて、発言権があるっていうことも分かっていて、その自由を行使しようとも思っているんですけれども、やっぱりねプライベートな場でどう振る舞ってるかっていうのは本当に分からないんです。上野先生さんがおっしゃったようにね、でよくで私英文学なんですけど、たまにこういう日本の大衆メディアの話なんかもちろんこう入ってくるんだけれども、よく見て腹が立つのはモテ系ですね、モテ系ワンピ、モテ系メイク、あとモテ系のとか、女子のため の女性のためのですよね。あれ乗って本当にどれくらい乗っていて、でっていうのか、あれもちろんヘテロセクシャルな関係のためのモテ系なんですよね。で私の知り合いの編集者が一番怒ってたのはモテ系セックスっていう言葉までかあって、それがその釣り広告にこう20代の女の子が読むものにこう書いてあった。でそれ私もまずいと思うので翌授業でこれはいけないっていうんですけれども、だからそう要するにプライベートな場までそれがでもうその賢さを行使することでしかない、やっぱり生きられない現実とかっていうのがあるのかどうかって話なんですよね。私のね見方はね、実は伊藤さんにもうちょっとシビアなんですよね。優越所有権力を男は女に行使してるだけじゃなくって、男は男同士の間で覇権ゲームやってますよね。でこの15年何が変わったかというと、男はやってた覇権ゲームに女も参入していいよって言われちゃったせいで、女も女の間で、あるいは男との間で優越所有権力のゲームを始めちゃった。でそれでもって椅子取りゲームの椅子はどんどん少なくなって、勝ち組が、残って、勝ち組女のアイコン勝馬なんていう人たちが登場してね。でもってじゃあそういうの嫌だっていう人たち確かに男にも女にもいますよ。でもそういう人たちってじゃあ結局さ負け組になっちゃうだけみたいな感じがあるんですよね。どうでしょうね。確かに、ね、今言った優越や所有や権力のゲームに女性が巻き込まれる状況になっているっていうのはおっしゃる通りだと思います。で実際男性たちはこれでゲームしてきたわけですよね、ずっとね。でただ一方でその女性たちの、それこそ今までのカルチャーはそこからこう距離を取らされていた、
だからそのバカバカしさみたいなものも上野さんのように見えてる人が結構いると思うんだけれども、だってさ、私ほら政府から呼びかかんないし模様学者にもなれないしだから距離があるのよ、うん、でもさ、参入障壁下がってさ、入っていいよって言われちゃったらさ、やっぱり女だってこの優越所有権力のゲームに参入する人いるし、そういう人のシンボルもいるじゃない。いや、いるでしょうね。ただそのなんかその人がひねくれなくてもいいんだけど、例えば僕なんかもそういうこれすごく難しい問題なんだけど、行政機関とかある面、権力や所有やその優越をめぐるゲームの中に入る時のなんかやっぱり心構えみたいなものがやっぱりすごく要求されていて、それはそれに気がつかないまま巻き込まれちゃったら、さっきのように会社化する男の子たちになるわけだけども、これは確かに難しいんですよ。女の人たちもそうだと思う。ただ、社会の仕組みを例えば行政の中に入って変えようと思うならば、巻き込まれない形で距離取りながら巻き込まれるっていうことをしないと、僕は済まないんじゃないかなっていう思いもあるんですけれども、ただなかなか官僚制度とかそういうのは難しくて、入り込んでなんか生きてやろうと思ってもなかなか向こうのゲームの世界には、を壊すまでには至らないわけで、本当にちょっとちっちゃなところをこう食うような形でしか、変化を生み出せないのかもしれないけれども、その入り方、その男の社会のそういう優越や所有や権力をめぐるゲームで出来上がっているものに、それはそれから距離を取ろうとする人たちが入る時の入り方の問題っていうのは、それうまく入らないとその構図は壊れないし、入ったところでなかなか大きな構図自体は地殻変動が起きないってこともあるかなと。でも変えたくないですか？僕は変えたいと思ったんですけど、普通は今伊藤さんが言ったような参入の仕方をミイラ取りがリーダーになるっていうのよね。で、私ね、やっぱりこの15年、特にやっぱり旧版から新編に至る15年の間に女の子の変化見てて、女の子たちがなんか本当にやっぱりこの優越所有権力の競争ゲームに私だったら入れますっていう、顔して入ってって、その中で勝ち組なのはほんの一握り、大半の子はそれはうまくいかない、うまくいかないと誰を責めることもできずに自分を責めるしかいかな、できなくなって、で自傷系になっていく、でリスカーを切るわ、食べ吐きを切るわっていう、なんかとっても困った意味で男女差が縮まってきちゃったなっていう気がしてるんですよね。でそういう時に入ってって壊すか、それとも降りて社会変えるかっていうのはだいぶ大きな違いだと思うんだけどね。入ってった人たちが何やったかっていうツケをね、私たちはね、やっぱ去年から今年にかけてなんか本当に体に染みて味わったような気がするのよ。原発って誰が作ったのってさ、なんか予定してたわけじゃなかったけど言っちゃった僕言ったやつ。そっか、やっぱね、その優越所有権力のゲームの慣れの果てが原発事故だったって気がするよね。ツケとして大きすぎるよね。それは下手言ったら、今4号機危ないですからこんな話になっちゃっていいのかなと思うけど、北半球全部やられるんじゃないかっていうぐらいに結構危険な状態だと僕は思ってますけれども、で先ほどもちょっと申し上げましたけど、やっぱり日本の原発を作っていったのはまさにその権力や優越や所有のメカニズムの中でみんながみんな巻き込まれて、ミイラ取りがミイラになったのか何が何になったか分かんないけれども、そういう中で作られた構図の中で起こったことだっていうのはおっしゃる通りだと思うんですね。そうなのよね。東電マネーと交付金買われたのよね。魂売ってない僕ですか？僕は魂売ってませんから、そんなにお金を要求もしてませんし、いい面には全然合ってませんし、ただですね、これ今月の世界にさっき言った湯浅さんが書いてるんだけども、すごくいい論文で、彼はある面行政の外側から参与、内閣府参与って形で入ってるわけで、
その中でのすごくあの悩み、つまり外の運動と行政の仕組みをどうやって調整してつなげて変えるかということについてすごいあのペーパーを書いているんですけれども、あの本当にあのそのなんかミイラ取りがミイラにならない形で、まあ本当あの先を見ながらこう、仕組みをこう変えていく、そのなんかこう作業ってのはすごいしんどいんだけども、誰かやらないとしょうがないんじゃないかなっていう気は僕はしています。ただおっしゃるように多くの人はミイラになります。あのそれはもちろん平野へ歩く人も必要だけど、平野へ歩く人いつどっちに落ちるか分かんない危ない人たちでさ、うん、でそれも必要だけど、平野を歩いていられるのはその反対側に平野外側にあの塀の内側でやってる人たちと違うことをその人たちがやってるのを、もうやだこんなのやってらんないよって声が大きいからこそ塀の上でガラス取っとってられるのよね。私ね最近気仙沼行ってきて、あの仮設住宅の人たちに会ってきたんですよね。でボランティアの人来ておられてね、結構みんな集会所に集まってね、あのにこやかにいろいろねあのお茶したりとかしておられるんだけど、でもどうしても何やっても出てこないのが単身男性なんだって。なんでだと思います、うん、男の謎は男に解いてよ。それが男性学でしょ。私に解く義理ないんだから。いやさっき言ったようにあの男の方はその巻き込まれているので見えないところがあるので、あのちょっと距離を取ったところから甘えるなって言われた自分で、まあ基本的にはやはりあの、身構えてるっていうことやらコミュニケーションの力っていうのは問題が大きいんじゃないかと僕は思いますけどね。あのそういう単身男性たちが出てこられないっていうことの背景だけど、あの、これだから以前ね、あの、妻に先立たれた男性のケアをした女性たちの話を聞いたことがあるんだけど、やっぱり引っ込みになっちゃうんだって、人になっちゃうと。でどうしたかって言って、優しいあのおばちゃんたちだったので繰り返しボランティアに誘ったんだって。最初はやっぱり嫌がってて、俺ボランティアが嫌だって。でもなんか繰り返し誘ってるうちに我慢してやったんだろうね。でも出てきたら、始めたらすごく楽しそうに今ボランティアやってるって話で、やっぱり最初の身構えの問題ってのはすごく大きくて、それを切り崩すかどうかっていうのは、だから本当は男が切り崩さなきゃいけないんだけど、さっき言ったように後ろから押してっていうのはあのそういう話なんですけども、皆さんそこまで構ってあげる。まあ、本当はだから男の課題になるかもしれないと思いますけど、そういう構ってくれる人たちがいたんですよ、そこには。でもその構ってくれる何人かのってあの、妙齢の女性たちのおかげでですね、その人は本当に一人でなくて、本当はあの地域の中でなんかこう、老後が遅れたわけで、でもそれはやっぱりすごくあの、まさに今日の僕のお話じゃない話じゃないけども、男性たちのその身構えの問題、そのコミュニケーションでもですね、気の置けない会話っていうのはできなくて、よく言うんだけど要件の会話はできる。だから、要件の会話はできるんだけども、なんかこう、要件のない会話がしちゃダメだと思ってるところがあって、そのまあ男性の会話はよくレポートトーク、つまり、なんか伝えるっていうことばかりが問題で、女性の会話はしばしばラポールトークになるっていう、関係性の確認の会話になる。でこれ以前ね、男女を入り交じりでこう、こう何度かこうワークショップみたいなのをやったんですよ。でその後、それぞれに感想を聞いたんで、男の人たちは何て言ったんです、女性と一緒に会議やって、話があっちこっち行って結論に行かなくてイライラした。女性たちに聞いたらすぐに結論を求めなかった。みんなでこの話し合わなきゃいけないのに、なんですぐに結論に行くんですかっていう話になって、それはあの僕生まれつきな問題とは思わないけれども、やっぱり男性たちはなんかこう人前に出る時には目的がなければいけない、話す中身がなければいけない、なんかそういうなんかもう身構え方をしちゃってて、それは仕事の中ではいいけども、それこそあの被災地の生活の場所であったり、地域の生活の場所であったり、家庭であったりする時にはそれすごく問題なんじゃないかなっていうふうにあの思うんですよね。実際そのただなんで要件で喋るかっていうと、さっきのまさに権力所有優越の話で、
要件を崩してしまって自分の弱さをこう感情も含めて出してしまうと弱さが見えてしまうからやっぱり身構えている。でそれは仕事の中ではプラスかもしれないけれども生活の面ではマイナスで、それこそ単身になっちゃった時には、上野さんの方じゃありませんけれどもえらいことになるなっていうふうに僕も思います。私の研究によると女の人は男を構ってあげる気持ちがあります、うん、で構ってあげるからせめて可愛げぐらい持てよっていうのがアドバイスなんですが、あの伊藤さんね、身構えってやっぱ弱み見せられないっていう身構えですよね。で可愛げのある男っていう時の可愛いって言われて怒る男の人もいるんだけどね、可愛げって何かって言ったらね、あのリブの、 あの、大先輩田中道さんと喋ったらこの人が見事なこと言ったね。可愛げっていうのは何がしか人から侮られるってことよ。その通りですよ。侮られていいじゃないですか。侮られてできない、困った助けてって、私はそれでよう渡ってきました。千鶴子できない。嘘言え嘘を言うなって今言えなことないよ。それで世界を渡ってきました。僕なんか今日完全にネクタイ締めてきたら侮られるのは分かってたからネクタイ締めてきたんですけどいやでもやっぱね、今度被災地の状況見たらね、僕ちゃん困ってるって一言言ってよって思うのよ、うんうん、孤独死する前に、うん、それは全くその通りで、あの阪神・淡路大震災の時にもやはり孤独死はもう圧倒的に男の人たちって、うん、それはあの、東京都の僕ね、監察員の人の前で話したことあるんだけど、僕その男の人はコミュニケーションがうまくできなくて要件しか喋れないみたいな話をしたら、彼は1700体なんかこう変死体の解剖したと言ってましたけれども、3日経って発見されないのは全部男だって言ってました。女性は3日以内に発見される。でそれはやっぱりなんかその3日以内に誰か訪ねてくるぐらいの一人になってもネットワーク持ってるんだけど、男の人たちはだって、会ってもかぐらいしか言わないわけで、あの、気の置けない話もできないし、心配してくる人もいないわけで、まあ孤独死になっちゃうんだろうと思うんだけども、でもそれはあの身から出た先かもしれないけれども、ちょっと僕かわいそうだなって思うし、もしあのそういう単身男性っていうようなことを、高齢男性ですけどね、やっぱりあのその男性のなんかこう、コミュニケーションっていうか、もうちょっとこう身構えずに、なんかこう弱さ、今言ったように、侮られてもいいじゃないかっていうところで、自分をこう表現する力っていうのは、特にこれから高齢社会で高齢男性にとってはすごいあの、重要なポイントじゃないかなと思います。おっしゃる通りだと思います。いいですか、立田さん、はい、我々2人ばかりで喋ってどんどんチャチャを入れてください。はい、あのなるほどね、今ちょっと思いながら聞きつつも、どうでしょう、あのまあ、今草食系っていう話があったんですけれどもね、まあ、それに関してはあの、まあ、言葉だけがレッテルだけがあの歩いているのか、あの本当に僕は草食系ですというアイデンティティを持って、しかもそれをあのこう広めようとしている、あのそれで認知を得ようとしているあの人たちがいるのかですね、それいささかよくわからないという話にあの打ち合わせの時になっていたんですね。で、まずあのそのことにこうあのちょっとこう触れても、あのひょっとしたらその後のね、あのフロアとのあの対話の時にあのちょっとあの皆さんの方にもアイデアがあるのでいいかなって思うんですけれども、今あの聞きますとね、まあ、あの非常にこう近いあの今あの、まあ、あのちょうどこう震災のあったあのこの今この1年の間にこう、まあ、見てきたその話みたいな、あのまあ、男性のそのある種のその行動ですね、あの僕ちゃんあの一人で、いてなかなかこうあの、まあ、出てこれない何かあのでだけどあのそれは要するにその、まあ、非
なんていうのかしら、こう優越所有権力から降りた、まあ、ある種のそのまああの吹き出しのですね、あのそういうものからこうあの、まあ、遠ざかった男の姿というよりかは、まあ、どちらかというと優越所有権力の裏表の、要するにあの人から侮るられるあの可愛い自我に飛び込んでいけない、あのそのこうあの男のあの姿っていうふうにあの聞こえたんですけれどもね。うん、とするとやっぱり、いや、そうだと思いますよ、あの今の我々の話だと。ただ一方であのこれはあの阪神淡路大震災の時に、まあ、僕らあのベンズリブ研究会って、ね、あの月に何回かずっとやって2つに1回ずつぐらい集まって喋ってる時に、被災に遭った男性が妻の前で泣いたんだって。そしたら、あんた男らしくないって言われて、すごいショックを受けて、さらに僕らの前でも泣いてましたけどね、彼は。あのなんでそんなこと言うんでしょう妻はって。でもだから女性の責任ってのも僕は全くないではないと思います。やはり女性たちが強くたくましい男をどこかでやっぱり求めて要求している部分もあって、その中で男性がその弱さが見せられなくなっている。で僕はあの、あのお利口だから僕は男の問題だと思いますけども、女性 の, あ の, その関係の中で生まれているそういうあの男性がこうあのなんか自分の弱さが見せられない状況ってのもちょっと考えなきゃいけないんじゃないかなとは思いますけれど、うん、その孤独死みたいなコストを払ってもゲットできる男らしさのベネフィットって利益っていうのが、どんどんなくなっちゃってんだろうなっていう。だからさ、所有権力とか言うけど、うん、なくなっちゃっても持ってるわけですよ。だからコストベネフィットの感じではなくて、本当に体に染み付いてしまった、なんかそのある面、コストだけあってベネフィットがない男らしさの重荷っていうのは結構あるんじゃないかと思うんですよね、うん。まあ、それはあの女も悪かったって言われや、あの母おっかさんが息子に貸し付いて育てて きてしまったっていうのもありますよね。だからまあそれはあのそういうところももちろんあると思うけれども、そういうベネフィットがまあなくなっちゃった。 でも私はそういう振る舞い方ってある種の生活習慣病だと思うん で生活習慣というものは変えにくいけど変えられる、うん、でだからまあ変えられないわけではない。いや、僕もそう思います、うん、そう思ったからさっきからそういう申し上げてるわけですけど、そういう中でね、まあ、さっき草食系男子の話が出ましたが、草食系男子っていうのはあの、まあ、肉食系とよく対比されて、要するにまあ女の子をあの押し倒して、無理やり、もう そこまであのベッドに持っていくみたいな、そういうことはしない。でもこれってさ、そういえばあの何年か前に、20年前かな、あの三浦志門という当時の文化庁長官が、男はやっぱり強姦できるぐらいの元気がなくっちゃって言った、この人の妻がその綾子って、私の天敵だね。という時代から比べると、まあ、随分変わったなと思うんだけど、でもね、それでもね、じゃ あの別に女の子を押し倒す気はないし、女の子からちょっとあのちょっとでも拒絶のサインが出たら、あっそうごめんってこうなんか腰が引けちゃう、あのそういう、男の子が増えましたって言う割に、でもなんかね、その男の子 あの自信のなさっていうのは逆にね、女の子に対する執着や依存で、結びついてる。で自分があのゲットした女の子は本当に片時も離れずに自分の方を見ててほしい、他の男はちょっとでも見てほしくない。でなんかその男のすごく脆弱になった自我を、女があの守る役目っていうのを求めてるっていうのがデート DV とかで出てきてね、なんかそんなの見てるとね、社畜と DV 妻のカップルは昭和型のカップルで過去のもんだって言えるかもしれないけど、私も昔は
20代でした。私も元処女でした。みんな元処女だよね、一度は。で、その時にあった男女関係と今の若い人たちの持ってる男女関係がそんなに違うって思えないのに愕然とすることもあるんですよね。僕はかなり変わってるんじゃないかと思います。で、さっき言ったあの馬車を押す男性とかダッコベルトに入れる男性たちって僕はあれね、自分で始めたとは思ってないんですよ。やっぱり周りにいる妻や恋人たちがやはり要求する中でやってみたらやれるっていう形でそれなりに広がってたんじゃないかなと思うので、僕はそのなんていうかな、昔ながらのそのタイプではなくて男性たちがむしろ女性との関係の中で変わり始めてる、若い男性がね、それはあるんじゃないかっていうのは思います。ただ自信がなくなってるっていう状況はかなりあるっていうのは事実ですよね。でそれはもういろんな問題あるんだろうけど、僕が言ってるのはやっぱり、さっき上野さんが口走ったやっぱりお母さんとテレビだけに育てられた環境っていうのは結構問題じゃないかと思うんですよね。なんかで女の子はお母さんたち同性なので結構距離が取れる。男の子って異性だからやっぱりすごくなんかこう距離が取りにくい。以前ね、男の子さんと女の子さん、両方育ったお母さん言ってあげてくださいって今日もいるかもしれないけど、どっちが気になりましたかって聞いたらみんなニヤニヤしながら男の子の方に手を挙げました。でやっぱりね、男の子の方に手をかけちゃうっていうのはおっしゃる通りで、その中で今男の子たちがやはりなんかこう優しくなっているっていうか、ある種こう、身構えながら自信のないような状況っていうのが作られているのは全てがそうだとは思いませんけど、肉食系の男だっていっぱいいるわけだけど、一つのトレンドとしてそういうのが生まれてるのは事実かなと思います。草食系の話で僕授業で男の子たちに草食系と思う人って手を挙げさせたんですけど、8割ぐらい草食系だっていうに手を挙げました。で本当かどうか分かりませんよ。でも見てる人でも結構草食系が、ちょっと定義してくれる草食系ってどんな男の子を言うの？でそれは彼らが草食系とに認識してるわけでしょうけども、つまり、今言った肉食系の反対じゃないですか。つまり性的な関係に関しても女性に対して支配的な形で、性関係をこうある面こう、要求しないような割とこう、友達感覚で異性関係をこう、持続するような男の子たち。私ねそれちょっとねむしろネガティブな面を見ちゃうな。なぜかっていうとね、今の男の子たちのキーワード面倒くさい、女と付き合うのは面倒くさい、セックスほど面倒くさいもないのよね。いや僕もそう思いますよ。だから草食系の原因はメディア社会っていうのは大きいと思いますよ。だから面倒くさいことはやらないっていうと、僕は草食系だっていうのはもう面倒くさいことから撤退する、ますます引きこもるっていうコミュ力がどんどん減退する一方、孤独死予備軍を増やすってことなんない？孤独死予備軍かどうかわかんないけども、ある種コミュニケーション的な形で言えば閉じこもりの傾向になるのは、でさっき言ったようにだって、やっぱり過保護過半身の中で育ってるわけだし、こんなこと言うと怒る大人もいるかもしれませんけど、全てとは言いませんよ、繰り返し言いますけど、でも確かに大きな流れとしてやはりこれ学校の先生の講演の中でよく後で喋ると、女の子が元気になったけど男の子が卑猥になったっていうのはもう小学校でも中学校でも高等学校でも男女に関わらず先生と話をすると出てきました。もう15年ぐらい前から大体どこ行ってもそうだったよね。でもそれって一昔前のような気すらする。なぜかっていうと困った意味で女の子が男の子に近くなってるので、だって男の子と女の子両方育ったお母さんって、それは子供2人以上いないとまず無理でしょ。で今一人っ子ぐらいしかいなかったり娘しかいなかったりしたら、娘だって親に貸し付かれて育っちゃうからね。そうだよね。だからその点じゃ娘の息子化が起きちゃってるんで、コミュ力の限界は同じかもしれません。で、こうなるとなんか暗い話ばっかり言っちゃうんだけど、でどうしたらいいわけっていうところに行く、新田さん。はい、お願いします。問題できたらやっぱり答えは出さないと。私だけどね、男性学っていうものができた意義っていうのは、女性学とかフェミニズムっていうのはね、
自己解放のための女の思想と実践なんですよ。なぜか解放はね、他人にしてもらえないのよ。で、解放が何かはね、自分にしか分かんないのよ。で、他人にされる解放なんて、なんかアメリカがアフガニスタンの女を解放に行くばっかりえみたいなもんですよ。で、だとしたらやっぱりなぜ男性学ができたかって言ったら、男の解放は男にしかできない。で、じゃあ自分で考えてよっていうふうに、男性学って感を作ってあげたの私たち。まあおっしゃる通りで、だからさっきから言ってますが、あの男性が男性としてやっぱり変わっていくってことの回路を作りましょうっていうのは申し上げてるわけで、ただそれがすごく難しいで、さっき言ったように一つは僕はファザリングの話じゃないけれども、つまり今までの男性のパターン、権力所有優越の世界とになんかのそのパターンに亀裂が入るような場所をどう作るかっていうことかな。だから育児っていうのは一つの亀裂、さっき言ったように、子供が生まれる中で妻との会話の中で育児に参加する、その中で今までの、男社会のパターンと違う生き方が要求される中で変わっていく男性たちがいる。で、もしかしたら上の世代は介護かなっていうふうに先もちょっと言いましたけれども、今昔と違って、妻たちが姑の世話をするっていうようなことはまああまりなくて、やはり男の人、夫たちがやはり息子たちが、介護に向かうっていう流れが結構作られている。で、介護の中で本当に職を辞めなければいけないところまで追い込まれたり、その中で介護をする中で今までの自分のその男の世界と違う世界とこう出会う、なんかある種そういう亀裂っていうなものがすごく重要じゃないかって。僕はもう前から言ってるけど、気づきの仕組みをどう作るかって、それはただこういう場所に来ていただくのも気づきだと思うし、僕なんか女性に相談されると僕の本を何気なくテーブルの上に置いててくださいって言ったりしてるんですけども、なんかというか気づきのなんかこう、気づいてないんだからそれは若い世代も含めて気づいてないんだから、気づきのその仕組みをどう作るかっていうこと、次は考えてもらう、考えてもらうその、チャンスをどう作るか。さっき言ったように少子高齢社会でこのまま、親父だけの世界でやっていけるはずがないじゃないかとか、実際に経済データを見ると女性の役員が多い方が、業績がアップしてるじゃないかとか、試験をやってみると、入社試験をやってみるともう、女性の方が男性よりずっと上に来るじゃないかと。もう15年ぐらい前に聞いた話で、入社試験をやると大体7-3で女の子が上に来るけど、採用は7-3で男の子採用してますっていう記事はあって、びっくりしたけど、去年出た週刊ポストで同じ数字が出てましたね。今試験やると7-3で女の子が上に来るけど7-3で男の子を、採用してますって。やっぱりそういうなんかこう、それが当たり前だと思うんじゃなくて、それがなんか現実をなんかこう亀裂を入れてるんだっていう認識をやっぱり持ってもらって、このままだと経営上も不利じゃないかっていうふうに本当に考えるかどうかですよね。その考えさせるっていうのも必要だし、次やっぱり体験してもらうって、さっき介護の話もそうだけど、育児もそうだけど、その体験の中でまた気づきがあるっていうか、なんかそういうサイクルをやっぱりいろんな形でこういう社会教育の場所なんかも含めて、あるいは学校教育なんかも含めてやっていくことが大切なんじゃないかなっていうふうに、僕は変化を、構造的に考えるならば、するべきじゃないかなっていうふうにずっと前から言ってるんですけど、なかなか進まないですね。ちょっといいとこ来たかなと思うのは、男らしさに亀裂が入る経験っていうのは、これも男性学の研究で分かっていることがあって、3つぐらい亀裂の入る契機があるんですね。まず本人が大病する、2つ目子供がトラブルを起こす、3つ目妻に逃げられる。どれもみんなね、気がついた時は手遅ればっかりで、それに今伊藤さんが付け加えた介護、これすごく大きいよね。これまでは息子は逃げられたんだけど、これからの妻はあんたの親だからあんたが面倒見なさいっていう。で、最近息子介護の経験談で「俺に似た人」っていう本が評判読んでるんですけどね、
俺に似た人って親父のことです。親父を介護した息子の経験で、俺に似た人がどうやって追いさらばえていって、見苦しくみっともなく、弱っちくなっていくか、それにどうやって自分が手も足も出していくかっていう、こういう貴重な経験を絶対に男から奪わないでほしい。で、あの人が必ず置いていく、置いていくっていうのが衰えていくことだっていう、その経験を、息子たち、夫たちが、あの経験する機会を、あの妻や嫁や娘が出張ることによって奪わないでほしいと私は思うんですけどね。でそれだけじゃなくて、そうやって男らしさから、まあ、降りた時に、降りるとどんないいことがあるっていう、なんかそっちの方のモデルもないかしらね。まあ、さっきのファザーリングの人たちが言ってるように、子供との過ごす時間楽しいじゃないかとか、楽しくない時も多いんだけど楽しい時もあるわけで、あるいはあの、家事をする時のなんかこう、家事がある種の仕事の息抜きになる部分もあるじゃないかとか、あるいはその、近所の、あのお母さんたちと気楽に喋れるようになるとかですね、あの、まあ、いろんなハッピーな部分っていうのは、僕はあの、それを降りるっていう言葉はあんまり好きな言葉でないので、上野さんが言うのは降りるっていうか、さっき言ったような権力や優越や所有のようなゲームから一旦距離を取った時に生まれるプラスの面っていうのは、僕は あの、あるだろうと思うし、僕自身だってほんなもう、 あの、もうそういう世界嫌だなと思って、自分がそういうものにだから囚われてるかなと思ってちょっと距離を取ろうとすることで、かなり楽になってますよ。あんまりこう頑張ってがあの、出世しようなんて全然思ってないし、偉くなろうと思ってないし、もう陰に隠れてこそこそあの生きようと思ってるので、あの、それはそれで僕自身は結構ハッピーになったなっていうのを思いますけどね。三田さん、何か言うことある？はい、ちょっとだけ一言。今 の、 あの私やっぱりね、 3.11 の後の話、うんを今日する。で 3.11 の前とすると後で、あの話を、やっぱり 3.11 に話は影響されると思うのね。で 3.11 の、 あの震災と津波の後の幸せって何って言ったらね、幸せって非日常や成功や勝利じゃなくて、普通の暮らしは普通に味わえることがどんなに大事かっていうのをみんな上野さんとは思えないような発言が。そんなことないですよ。いや、それはあなたは私を理解していない。でそうなると、そういうなんか普通の暮らしの手触りっていうのをね、女はね、どんな仕事してようがね、何やってようがね、ちゃんと持ってんです。君は知らないかもしれないけど。で、あのそういうことを考えるとね、その普通の暮らしの手触りで、その中で家族の大切さとかね、そういうものをなんか日本の人たちがもう一回しみじみと味わった時に、生きてきてよかったなとか、幸せだったなとかっていうのをね、私別に男に恨みないからね、やっぱ男にも味わってもらいたいよね。で、するとあのそうじゃないとね、旗迷惑で困るのよ本当に。でやっぱりそうなるとね、あの 3.11 の後に今日、やっぱ男性学の価値は上がったと思うけどね、うん、まあ、それはあの僕らは上野さん当時いなかったからだけど、95年に阪神・淡路大震災を経験しているので、それはやはりあの社会がかなりあの、亀裂が入った、今までの生き方とは違う生き方を、まあ、阪神の人たちは求められた。ただでもそれはおっしゃる通りで、本当に普通がすごく大切で、日常が、大切だってのは分かるんだけど、阪神淡路も2年くらいだったんじゃないかな。やはり復興の中でやっぱり社会は変わっていってしまう。でもその変化の中でも、どんだけ多くの人たちがそういう普通の大切さみたいなものを持続できたかっていう、ちょっとこれまた、悲観的なイメージになっちゃうけども、ちょっと阪神淡路効果、大震災効果の
耐用年数が2年間、東日本大震災の賞味期限は？いや、わからない。それはもっと、だって阪神・淡路ではるかに大きなあの、被害を与えてるわけですし、でそれそこでだから日常の発見があったっていうのはよくわかるし、それは大切にしなければいけないと思うんだけども、それがあの持続するというふうに考えるのはそれはちょっとユートピアかなというふうにあの僕はその阪神の経験からちょっと思います。ただ阪神 の, その、都市部の、まあ、ある種の大都市が崩壊する中で経験した、ある種のこう日常の振り返りと、やはり東日本の場合はちょっと違うかなとは思いますけれども、あのでそれはあのおっしゃるところはよくわかるけども、それをなんかこうユートピア化しない形でどうやってもう一遍その普通を生きるってことを取り戻せるかっていうことを考える必要があるんじゃないかと、ちょっとややこしい話ですけれども、あの阪神の経験から言うとちょっと感じました。はい、ありがとうございました。今ユートピア化っていう話があったけれども、あのこの帰着を得たっていうことに対してあのすごい考えがあるんですね。というのはあの 3.11 以後 の, あの社会とかを考えていく上で、まあ、今ジェンダーどころじゃないでしょう。ジェンダー論なんていうのはもっともっともっとその、例えば会議の問題でね、あの人が生きていくっていうことが大事な時、あのジェンダー平等とかとりあえずそういうのは括弧にくくってっていう、あのそういう言説だったんですよね。今ジェンダー論どころではないっていうふうな。でも逆にですね、やっぱりその震災はジェンダー論がすごく大きな役割を占める部分だと僕は思いますけど、はい、あのその男として女として、まあ、構築されたその、まあ、性別を持ったあの人間として生きていく上での、そうどうやってこう生きていきうるかっていう話と、あのそういう中であのどういうふうにコミュニケーションをこう取りながら生きていくかっていう話こそが、あの、まあ、要するにジェンダー の, あの問題であってその生きるっていうその話と、まあまあ、そのある種のまあ本質的なこう部分をあの持っているっていうことがこう分かったというあのことでね、あの、まあ、非常にあの考え深かったと思います。というところでちょうどで今の一言だけ、はい、あの阪神・淡路大震災の時に避難所を探す時の鉄則っていうのがあったりしてます。女性の校長先生の小学校を探す。あの実はその震災の問題ってすごくその生活の能力のない男たちに震災後っていうのは担えないんですよ本当は。でやはりあの震災後ってあれは実は防災から含めてジェンダーっていうのはすっごい大きな要因なのに、防災会議、あの豊島区の防災会議に女性がいるかどうか知りませんが、兵庫県は去年、僕が知る限りでは震災を経験したにもかかわらずゼロ。神戸市がですね、神戸市の僕審議会で神戸市もゼロでしたって言ったら、みんなああおおってして調べてて、いや先生ゼロじゃありませんでした、一人いました。学習してないんじゃん、これ全然学習してない。だから今回の震災に関しては本当にね、あの学習を始め、学習が始まってる。だからこれで学習しなかったからやばいよ。おっしゃる通りです。だから本当にあの震災含めて、社会全体をどう担うかというにジェンダーの話っていうのはむしろその震災後だからこそきちんと整理しておかないと、次にまた起こったら、僕なんかあの、カートで書いたやつね、いくつか書いたけども、あのそれこそあの東電の幹部が半分同じだったらちょっと時代が変わってるし、保安員の人たちも一人もあの同じ人いないじゃないですか。あるいはもうちょっといったらちょっと時代は変わってたんじゃないかっていうに何度か書いたり喋ったりしてますけれども、本当あの震災も含めて人間の命っていうことについて男社会が本当に鈍感なままできた、そのことがなんか確かに現れになったわけで、その普通の生活ということも大切だけど、同時にこのなんかこうジェンダーの問題で震災をもう一遍問い返すっていうのは今始まってますけども、すごく大きな問題。今日ニュースで国連で、橋本寛子さんが演説をしたらしい。それは、あの東日本震災でのジェンダーの問題っていうものの経験を世界で共有しようじゃないかっていう提案をされたらしいですけれども、本当にあの、上野さんおっしゃる通り、この震災をもう一遍ジェンダーの観点で整理するっていうのはすごく大切だし、その時に男の問題っていうのは大きいと思います。国連で演説するより前に国会で演説しろよ。
しろ国会で演説できずに国連でやったっていうことが日本の現状を示してるんじゃないかと僕は思いますけど大変残念ですけれど。はい、それではですね、20分少々時間は取れると思います。質疑応答に入らせていただきます。さっきからいろいろ考えながら聞いてたんですけども、草食系男子について申し上げたいことがございまして認めた男子たちではなく、家庭内負けている男子たちの開き直りの姿勢だと思っています。だからその女子とのセックスが面倒くさいっていうのも、私はセックスっていうのは関係性の構築だと思っているので、関係性の遮断、自分にとって都合の良くない女子は自分にはいらないっていう意思表明だと考えています。江戸先生のお話で、男子は周りの女の子たちを見て負けてるっていうのを認識してるんじゃないかっていうお話が出たんですけれども、私はそれはそうではないと思っていて、先ほど入社試験の話少ししてくださいましたけれども、現に就職活動を人並みにしていると、専門商社で女子の営業は1人いますとか、そういう会社たくさんありますし、説明会の時点で女子は一般職も販売職も受けてくださいと言われたりとか、そういう現状がありますし、大学に入るときっていうのと会社に入るときっていうので、いろんなふうに男子が優遇されてるっていうのを感じます。だから男子っていうのは負けを認めているわけではなく、なんとなくそういう社会の状況をうちのお母さんも専業主婦だしっていう感じで見て取っていて、でその中で、ただやっぱり中高年男性ほどの既得権は得られない。そして、上野先生のおっしゃったように自信のなさという形で、じゃあ自分の彼女には何を求めるかっていうと、こんな自分でも認めてくれるっていうのを認めてると思うんです。結構私の周りに自称草食系男子はいっぱいいますので、男女平等についてどう思うとかっていうと、女子は、社会進出すべきだと思うとかいろんなことを言いながら、ただ自分の彼女にはこうしてほしいという別枠が設けられてたりとかしますので、そういった形で新たな女性に対する抑圧の形式かなという気もしてそういうふうに草食系男子については思うんですけど、いかがでしょうか。僕が喋る。そうじゃないですか基本的に今ね、例えば僕本でも書いたんだけど、恋愛っていうと男の子たちは女性優位だっていうんだよね。選択するのは女で、我々は選択される方だっていうふうに言うんだけども、実際は違うんだよね。女性の方はやっぱりいろんなこうことを考えながらどうやって付き合うかなんだけど、男の子たちはある面こう、どうやってその、捕まえるかっていうその判断でしか動いてなくて、選択されるっていうふうに思ってながら、実は、その何て言うかな、駆け引きしながら、捕まえようというふうに思ってる。それはおっしゃるように負けてるそのことの開き直りっていうのは、あるんじゃないかって、こんな自分でも認めてくれっていうのは本当に結果的には、新しい抑圧につながる。だって稼ぎのいい女性を今男の子たちが探し始めたりしてますし。でただですね、おっしゃるように就活の中で初めて日本の社会がこんな男社会だったのかって気づいたっていうふうに言う男子学生や女子学生がいるのも事実ですよね。逆に言うと学校大学までの世界っていうのが、もちろんいろんな形で差別あるんだけども、一応形式的な平等が成り立っていて、その中で男の子たちがどっかこう負けた気持ちを持っているっていう状況はある。でそれが就活の中で初めてなんかその逆にこう居心地の悪い思い、男性優遇が居心地の悪い思いをするっていう男の子たちも僕何人かこう、話聞きましたけれども、女の子たち怒ってますけども、男の子たちの中にある種のこう男性優遇に対する居心地の悪さをこう告発する子たちがいるっていうことは、それはちょっと前進かなというふうに思ったりもします。その居心地の悪さはさ、瞬くうちに居心地の良さに今聞いてそんなにペシミズムじゃなくてもいいじゃないかと。ペシミズムって立教大の院生ってシャープだねいやすごいリアルだと思いますよ。私の観測が正しかったんじゃない、ね、でこうなるとさ、こういう男の相手にかまってあげてられないよねって思って、女の子はどんどん負け犬化するし、
でもって非婚化するし、子供は生まれなくて少子化するし、日本はやっぱし人口減らないよね。はい、はい、ここに今日は非常に面白いお話。ただあと根っこのところは西先生、両先生とも同じところを違う角度でバトルしてるようで、なんかだったのかなとか思いながら聞いてた。バトルはしてないような気がするけど。西先生に共通して伺いたい。成功とは何でしょうか。特に、優越ですとか所有とか権力の、特にお得社会のところで、成功者とは富を得た人。要するに金をいくら稼いでるかっていうのが男社会の成功のように私は感じております。で、女性であっても、まあ上野先生のお一人様も経済力がある方あるから成り立つんだというような議論もあり、また先ほどの、津波とか大地震とか福島の原発の件も補償とかいう話が毎日のように報じられていて、何か私にはこの世の中っていうのは金に支配されてるのかなっていう感じがして、そこの中で男だ女だジェンダーだって言ってるような気がちょっとしたものですから、お二人の先生に成功とは金の多さなのかっていう点をお聞きしたいです。どこからですか。そんなずるいとか言うか。まあ成功にはいろいろあると思いますけども、富っていうのは確かに一つの、富がたくさんあるっていうのは成功の一つの、シンボルになるかもしれないし、名声、さっき言った優越や所有や権力っていうのはそのまま成功につながっているっていうのも僕も思うし、ある面誰よりも優越している、それは富で、あるいは名声で、あるいは誰よりもたくさん持っている、しかもそれが管理できている、あるいは誰にでも命令ができる、それは多分男社会のいう成功なのかなっていうのを、思います。ただその成功のゲームっていうのは基本的に果てしがないわけで、実は持っている人ほど、つまり今言った資源ね、富とか名声とか、所有物とか、持ってれば持ってるほど欲しくなるみたいな形のなんかメカニズムの中で、それはすごくなんかこう、苦しい部分もあるんじゃないかと僕は思いますけれども、ただおっしゃるようにその中でも金っていうのがやっぱりすごく大きな、モメントに日本の社会は少なくとも、なってる部分があるのかなというのは思います。ただそういう成功そういうふうにおっしゃったことをめぐるゲームっていうのがある面社会を歪めている、あるいはいろんな形で問題を起こす、原因になっているっていうのも、事実だし、繰り返しますがこれはしばしば果てしのないゲームになってしまう、そのことは成功を求める自身、人自身を破壊する場合だってあるんじゃないかなっていうふうに思います。成功とは何ですかと聞かれた時に私の頭の中の漢字変換は、いや僕も最初そのサクセスですかって言おうと思った。セクシーはこうそれだけのこう大使講習の面前でズバリそれをお聞きになる方はすごいと一瞬思いましたが、私の勘違いでした。で、金とプラス権力ですね、これがサクセスの尺度になってて、男は金と権力に弱いです。金と権力に弱くない男はチョコレアケースだね。 でもね女はね、女で金と権力のある男に弱いです、発揮しって。でどちらも弱いんだけど、でも私ね、人生に成功はあるかと逆に問いを立ててみると、超高齢社会ってすごく長いんです。例えば勝間は40代で私は成功者だと言うかもしれない、
あと40年経ってみようよ。80代の立場は何て言うか。成功者っていいかもしれない。で、そうなるとね、人生の成功って何かなって考えてみる。そうすると、なんと最近サクセスフルエイジングたらいう嫌な言葉がある。年の取り方にまで成功だの失敗だの言われにはならんのか。そのうち死に方にまでサクセスフルですとか言われなあかんのですかって。で、私はね、超高齢社会になってよかったなと思うのはね、みんないつかは権力の座から去り、みんないつかは金を手放す、お金はメイドに持ってけない。で、その時に私の人生成功だったかどうかなと思う時に、その時にもう成功ってボキャブラリーなくなんじゃないかな。その時に残るボキャブラリーは、私の人生幸せだったかどうかだけじゃない、どうしようね、というふうに言えるようになったのは、年の功で人間長生きするもんだよ。というこういう答え方、やっぱ私よりちょっと若い伊藤さんにはできないよね。いや無理ですね。私も先ほどですね、違う変換をしてしまって、これはやばい、上野さんの影響を受けすぎてるんで、自分で危機感を感じたんですけど、実はその点についてちょっとお聞きしたくて、先ほど男らしさへの亀裂が入るところで、このトラブル、妻に出られる病本人病気みたいな話があったんですが、私自身は生殖の研究をしてまして、男性の実は一番大きな亀裂が入っているところって生殖じゃないかなというふうに感じているんですね。で、不妊治療なんかの話を聞くと、ほとんどが、まあ、論文もそうだし、ほとんど出版されているのが女性のものなんですが、例えば私が男だとして、体外受精をするとして病院に行って、じゃあはい、コップ渡して、この本持って、はい、落ち着いてどうぞ出してくださいって、すっごい嫌だろうなと思うんです。で、それについて、やっぱりすごく傷つきを持ってる人、あるいはその妻が流産をしたりとか、死産をしたりとか、あるいは中絶パートナーの中絶があったりとかっていう時に、男性の傷つきってもものすごく私は あるということは感じているんですが、それがあまりに語られない。そして今回の男性学の本の中にも性交まではあるんですが、生殖というのが入ってこないというのは、やっぱりこれはそれだけ語りにくいことなのかなということが一点質問です。主に伊藤先生の質問で、それからもう一点ありまして、先ほどのそのサクセスの方に関して、草食男子の件に関して関連すると思うんですが、ほとんど負け組になる人の方が大半になってきた社会というのはある意味希望かもしれないんですが、その分ものすごいルサンチマン、簡単な言葉で言うと恨みとかつらみとか嫉妬というものがですね、非常に渦巻いていて、で、ある意味その橋本知事だの今市長 のいわゆる格好つきの成功ですとか、ああいったものを支えているのはやっぱりそういうルサンチマンじゃないかな、特に男性のルサンチマンではないかなというふうに感じている面があります。そのあたりについて、どうしたらそのルサンチマンも行かない、でその男社会から降りようというふうにいけるのかなということについて、一言お伺いできればなと思います。よろしくお願いします。生殖の話ですけれども、確かに今回のやつもあまり入ってないっていうか、男性の更年期みたいな話でなんかちょっと書いてる部分はあると思うんですけれども、確かにその生殖、特に不妊っていうようなものの、問題、あるいは、流産とか妻の流産ですよね、それが男性にとっての亀裂になるっていうことは、それはあるだろうと思いますね。確かに不妊と男性について確か本が出てると思いますけれども、それの亀裂の一つには、なるだろうというふうに思います。で、同時にこれも上野さん喧嘩の病気の話をされたけれども、実は今回のこのあれでは本ではちょっと触れてるのは、今言った更年期の問題も含めて男性と健康という問題ですよね。で、やはり健康病気が亀裂になるというのもあるけれども、同時に男性性っていうようなものが病気とつながっているという議論が、やはりこの10年くらいですけど、国際的にやっとジェンダーと健康っていうのは、特に男性と健康っていう問題について目が向き始めているわけで、その身体をめぐる問題とその男性性の
なんかある種のこう亀裂という問題はおっしゃるようにすごく大きなテーマだろうなというような思います。でこれから多分どんどん広がっていかざるを得ない分野だろうというような思います。でルサンチマンの話で、ルサンチマンに行かない方法というのはこれは難しい、なというふうに思いますね。大阪も橋本さんの、問題なんかも含めて生活で覚えてるわけだし、みんながとにかく早い解決をなんかすごく求めてしまっている。しかもなんかこう、ある種共同して問題を解決するという力を、さっき の審査の話じゃないけど、私たちはちょっと失ってるのかなって、僕たちは失ってるのかなと思って、結局橋本さんを支持する人、あるいは石原さんを支持する人たちっていうのはどちらかというと孤立している。なんかナショナリズムだとか言うけども、変な話だと個人的なナショナリズムですね。本当ナショナリズムってみんなで集まって動くってことなんだけども、そうではなくて何か外側に敵を求めて敵を攻撃する中で、なんかまとまりがどっかこう幻想のような形で作られてしまうような、そのまとまりの作り方が今されている。だからもしそれを防ぐならば、別のなんかこう、集まり、集団性、信頼できる人のなんかこう関係性みたいなものをやっぱ作っていく、それを目に見えるような形でしていくって、それはすごく難しいことだけども、でも僕はちょっと今最近仕事として始めているのは、例えばシェアハウスの人たちとか、ゲストハウスで動き始めている人たちとか、空き家を使ってなんか勉強会をやっている人たちとか、あれワンもそうかもしれないけど、なんかそういうなんかこう、草の根の集まりの中で孤立しないでなんかこう社会と向き合えるような場所っていうのものをもうちょっとこう準備していくっていうのが、ルサンチマンに行かずに、ただ昔のその集合体の地域共同体とか自治会とかそうじゃなくて、やっぱりそれぞれの個人がそのある種の自由を担保されながら一緒にこうなんかこう動けるようなこう空間とか集まりみたいなものをもうちょっとこう作っていくっていうことぐらいしか、一方で皆さんがこう、こういうふうになんかこう、思い起こってんじゃないですかってみたいなことは言うことができても、いくら言ってもそんなのつながらないわけで、ほんで人がそういうつながっていく中で信頼感を持ったこう集まりみたいなものをどう作れるかっていうところかなっていうふうに思います。ちょっと長くなりました。はい、じゃあ、はい、いや早稲田の人も幸せだね、立教の人に驚かせて私ね、大病した男って好きなの。僕してますよ。でも大病したから全然好きじゃないわ大病した男ってやっぱちょっと一味違うのよね。ちゃんと学習していればね。でもよく学習しない人多いんだけどで、なんかやっぱずっとだけど、男の人がなんかそういうの気がつく時には遅すぎることが多くて、で特にやっぱ生殖に関して言うと、生殖医療を受けていてそのことで傷ついた女の人たちの声は今ちゃんと表に出て研究の対象にもなっているけれども、同じ数だけその範囲に男がいるはずなのに、その人たちの声は聞こえないし届かないし誰も聞かないよね。不思議だね。でそれと負け犬の女性に、女負け犬と同じぐらい男負け犬いるのにね、男負け犬の声も届かないよね。でよっぽど抑圧が強いのかと思うけど、そういう負け組男性がね、無害じゃないのよね、有害なのよ橋本人気なんか押し上げちゃってさ、で本当に石原、橋本、小泉を権力の座に押し上げた人たちが、こういう人たちで、この人たちその恨みつらみを女に向けるのよね。この今日の集まりの共催団体は、私が理事長をやっておりますウィメンズアクションネットワークパンフレットをやっておりますけども、この生みの親は実は橋本知事なんです。なぜかというと、橋本さんが府知事になって最初の年に決めたことが、大阪府立男女共同参画センターを処分するっていう決定だったんです。そこにあった女の本屋さんがコーナー際に追い詰められて閉店させられちゃった。そこから生まれたのが、これで、
だから風が吹けばお部屋が儲かるじゃないけど、橋本知事が誕生したからワンが生まれました、私たちの生みの親です。で、石原都知事が当選して最初の年にやったことが東京都女性財団の解散命令なんだよね。あの人たち女を目の敵にすんの、困ってるのよ本当に、旗迷惑なの。 その人たちをね応援して権力の座に上げてるのは幕組の男たちなの、なんとかして。はい、なんとかしたいと思います。はい、すみません。ではもう一方、すみません、時間があるのでお願いします。さっきから女性ばっかり参加しました。今日は切れ味すごい話ありがとうございました。今日ですね、基礎講演の方で、男性が変わりきれていないんじゃないかという話があり、他方ですね、後半の対談講演の方でですね、ジェンダーの問題も絡めてお話があったと思うんですけども、ちょっとここで誰にちょっとお聞きしたい質問がありまして、私の職場ってほとんど女性なんですね。女性が多くですね、質問なんですけども、確かに、男性って変われてないところがあるっていうのはその通りだと思いますけども、女性でもですね変われない人とか変わりきれない人って、やっぱりいると思うんですよ。で、女性で変われない人、その理由として、個性の問題とか性格の問題とか、環境素因とかあると思うんですけども、女性で変われない理由というのは男性が変われない理由と同じなのか、例えば、上野さんはですね、女性が男性社会に入ってくるような社会状況になっていて、で、その中で悪い影響が出ちゃってる、例えば女性が、おそらく権力とか権威とかそういったところに近づき出したわけかなっていうところが、そういった理由もあるのかなというふうに考えたりするんですけども、もちろん女性でも変われない人っていると思うんですけども、変われない理由として、どういった理由があるのか、そういった理由があるとお二人がお話しになっていますというのをちょっと聞かせていただけると、嬉しいです。お願いします。じゃあ私からお答えします。女も、競争に参入して権力所有支配のゲームに入っていった、これは変われないんじゃなくて変わったんですよ、はっきり変わったんです。私の目から見たら困った方に変わった。なぜか昔の女にはチャンスがなかった、今の女にはアクセスのチャンスがあるから。となると女だ男だっていうのは DNA やホルモンで決まってるわけじゃなくって、その人が置かれた社会的な位置で決まってる。で、同じような位置に立てば女の DNA 持ってる人だって男と同じように振る舞いかねない。で、事実そのようになってきている傾向もある。 100% ではありませんけどね。幸いなことにまだそこまでいかないのは、女が男並みに頑張っても男並みのリウォードが来ないから、女はあるところで冷めるわけ。冷めてこんなゲームやってらんないと降りるんだけど、そうじゃなくなった時に、私彼の話聞いてて、私と彼の違いはね、伊藤さんやっぱりすごい楽天的で明るいね、私の方がクソリアリストでもっとね冷めてるよね。保安員に女が半分いたら同じぐらい保安員は保安員に入った女は男と同じに振る舞ってるかもしれない、それ分かんないですから。で、だからそれ今のはね、女が変われないじゃなくて女が変わった証拠なんで、ご質問は逆だと思います。僕が喋ったのは男性が変われないっていう話で、女性は、どちらかというと男性と比べれば変われるじゃないかっていうお話がまず前半にあったと思うんですけれども、それはなぜかって言えば、簡単に言えば社会が男社会だからだろうと僕は思います。だってもうパターン化してるわけだから、生き方が。でも男社会の中で女性はそれこそ小学校の時に、昔だったら、名簿が男の子が先だったりしてと思ったりですね、進学するときに、僕今京都大学にいますけど、京都大学の女子院生で、
京大を受けるときに京大に合格したりすると結婚相手がいなくなるぞって言われたっていう怖いましたし、本当はあの男勝ちだから結婚相手はすぐにしようと思えば見つかるんですけども、むしろ就職するときにもやはりかなりこう考えながら、その男の子たちと比べればかなりあの職場の環境を考えながらこう社会に入っていくって、ある面変化をいろんな場面で女性たちは求められてるわけだけど、男社会の中で男性はあまり求められてない、でもうある種パターンが決まってるし、そのパターンにでも亀裂が入るとすごく不安定になってしまう、だから変化に弱いというお話をしたわけで、もちろんの女性の中にもある種の女性のパターンという形でハマって生きてる人の中には変わりきれない人もいるだろうと思いますけども、割合で言ったら多分男の方が変化には弱いんじゃないかなっていうの、思います。で、まあ、僕は、まあ、確かにオプティミズムなのかもしれませんけども、ただ多分上野さんより僕の方がずっとその、悲観主義者だと思うんですけど、物を見るときには実はすごい悲観的なんだけど、でもやっぱり、なんかできるだけ前を向きましょうというところではオプティミストなので、これは認識におけるペシミズム、意識におけるオプティミズムという有名な言葉がありますけど、結構僕は多分そういう感じで、ものを考えてき、たんじゃないかなと思うので、そんなにオプティミスティックでもないですよ。はい、よろしいでしょうか。はい、それではですね、時間となりましたので、残念ながらここで、閉会とさせていただきます。仕立てる上での、まあ、キーワードにある種この前書きなどでもなっているんですけれども、まあ、ですので、まあ、じっくりと今後とも、まあ、長いこう短い討論の思考ではなくて、こちら、読みながらですね、ぜひとも一人考えて言っていただけるという意味でのこう広がるブックトークになればいいな、まあ、そうなったのではないかというふうに思います。今日はこの限られた時間の中でまあ、スリリングなお話をいただき、上野千鶴子さん、伊藤君代さん、どうもありがとうございました。